ここはメインデル、後ろに返してサインです。ミスマッチですよ。ミスマッチ。さあここはフローター気味のシュート、いや高さがありました。しっかりミスマッチを生かしていきます。セバスチャンサイズスリーポイント、非常にいいので、はい、今日のゲームはですね注目ですよ。前回も3本のスリーを決めまして、そこからサイズのランシュート。さあスクリーンロシャー、スクリーンを使ってテープ、そこからロシャー中触って、今度はサイズです。外回れば中回る。ここで琉球がタイムアウトです。右サイドを選択、ナイスアバテ、外からサイズがエルボーから決めてきました。中から外、サイズからテープ、よくボール回ってますよ。ボール回しが速い、そこからダンクだ、はい、セバスチャンサイズのダンク、これで10得点。ここはテーブス、サイズ、引くのはクーリーです。サイズ対クーリ ー、サイズが足を使います。残すところ1分20秒、安藤が中、外、サイズ、スリーポイント、ああここも決めていきます。中もあれば外もある、これで15得点目。一方琉球は今2ポイント出ました。セバスチャンサイズです。スクリーンを使いながら、はい、ミスマッチなんかもね作り出しながらというところですよね。そうですね、中見逃しませんでした。そこからサイズ、いや今のはいいアシストでしたね。ロシターからサイズのホットライン、スクリーンを使う、中行ったミスマッチ、フェイントアタック、このリバウンド東京が取った。時間を使っているロシター、ナイス合わせ、サイズが決めてきて、今日なんとこの逆転劇。ただ琉球のファンも負けていない、選手と一緒でファンも戦っています。その中でサイズが決めてくる。これで25得点。5分間の時計が今カウントダウンを始めています。71対71、チームファウルの数はそのままで行われました。まずはサイズが決めてきた。さあサイズがスクリーンからその後ろにはカークがいました。そのカーク、ナイスアバセ、ミスマッチ、さあサイズフックシュート、決めてきた、止まらない、